衝撃的な最終回を迎えた漫画3選、ガンツ、SF アクションとしてカリスマ的な人気を誇った漫画だが、あまりにもあっさりした終わり方に、物足りなさを感じた読者が多い。主人公のクロノはラスボスの宇宙人を倒し、爆発する宇宙船から脱出、なんとか地球に帰還し、ヒロインのタイに迎えられ、民衆にも、ありがとう、と感謝される。一見、感動的な終わり方のように思われるが、スピーディーな展開に読者は余韻を感じる暇がなかったようだ。作者の奥先生は、無敵超人ザンボット3のオマージュだった、と公言している。シャーマンキング、アニメ化やゲーム化もしている大人気漫画だが、主人公たちがラスボスへと向かう中、まさかの夢落ちで終わってしまった。これは打ち切りによって無理やり最終話にさせられたからだと言われている。ラストシーンにちょこんと描かれたみかんの絵が物語のみかんとかけられていて、哀愁を誘っている。武士沢レシーブ、主人公の武士沢がヒーロー部として活動するというギャグ漫画。戦いの中で徐々にシリアスシーンも多くなっていくが、最終話ではダイジェストによってわずか2ページで最終決戦が描かれ、さらに2ページの年表で作中の重要な出来事が説明された。この斬新な終わり方に衝撃を受けた読者は少なくない。